イザナギが封じた誘拐の門と隠された禁忌、あなたは信じられますか？日本神話に登場する誘拐の門が実在するという話をイザナギが封じたとされる与も津平坂。その場所は出雲地方に今も存在すると言われています。岩で塞がれた坂道、踏み入った者が帰ってこなかったという禁忌の地。実際に霊が集まる場所と証言する者もおり、古くから入ってはならぬと語られてきました。この話、表ではあまり語られません。本編ではさらに深く禁じられた真相を探ります。